おはようございます。ただいまから令和2年6月、直方市議会定例会を開会し、直ちに本日の会議を開きます。議事進行で必要と認め、必要その他説明にも出席を求めております。本日の議事はお手元の日程表のとおり進行を図りたいと思いますので、ご了承を願います。これより日程に入ります。日程第一、会期の決定を議題とします。お分かりします。本定例会の会期は議会運営委員会の申し合わせのとおり、本日から6月25日までの14日間としたいと思います。これにご異議ございませんか。異議なしと認めます。よって会期は14日間に決定いたしました。日程第2、議案第33号から日程第16、議案第63号までの15件を一括と議題とします。議案第33号について、提案理由の説明を求めます。総合政策部長。議案第33号、専決処分事項の承認について、令和2年度直方市一般会計補正予算第3号のご説明をいたします。本案は、令和2年度直方市一般会計補正予算第3号につきまして、去る5月26日付、専決第6号をもちまして、専決処分をいたしておりますので、本会議に報告し、承認を求めようとするものでございます。新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金事業として実施する事業のうち、特にスピード感を持って緊急に対処する必要があるものにつきまして、所要の予算措置を行ったものでございます。専決に伴う財源調整につきましては、ふるさと応援基金、繰入金で調整いたしております。内容につきまして、ご説明いたしますので、令和2年度補正予算書の3ページをお願いいたします。第1条、歳入歳出予算の補正では、歳入歳出予算の総額に歳入歳出それぞれ1億794万円を追加し、歳入歳出予算の総額を歳入歳出それぞれ332億5674万1000円に改めようとするものでございます。第2項では、歳入歳出予算の補正の慣行の区分及び当該区分ごとの金額、並びに補正後の歳入歳出予算の金額は4ページ、5ページに記載しております第1票歳入歳出予算補正によるといたしております。歳入歳出補正予算の内容につきましては、歳入歳出補正予算事項別明細書の歳入からご説明いたしますので、6ページをお願いいたします。15巻2項1目総務費国庫補助金では、一節総務費補助金で新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金といたしまして、説明欄の記載のとおり、3事業につきまして、合計で8639万2000円の収入を見込み、計上いたしております。次のページ、19巻1項1目1節基金繰入金では2154万8000円を計上いたしております。今回補正予算の財源といたしまして、ふるさと応援基金から繰り入れを行おうとするものでございます。続きまして、歳出のご説明をいたしますので、8ページをお願いいたします。2巻1項23目、防災諸費で3000万円を計上いたしております。今後の水害など、災害発生時に避難所における新型コロナウイルス感染症対策といたしまして、必要となる資機材を購入するものでありまして、11節、需要費、消耗品費では、消毒液やマスク、マットレスの購入費として826万2000円を、14節、使用料及び賃借料では仮設トイレの借り上げ料として15万円を、18節、備品購入費では常設トイレや避難所の間仕切り、資機材の保管用倉庫の購入費といたしまして、2158万8000円をそれぞれ計上いたしております。次のページをお願いいたします。7巻1項3目、商業観光費で7500万円を計上いたしております。今回の新型コロナウイルス感染症により、売上が 30% 以上、50% 未満減少した事業者に対して、福岡県による持続化緊急支援金の交付が行われておりますが、これに直方市として、さらに10万円を上乗せ支給しようとするものでございます。対象件数といたしましては、750件を想定し、計上いたしております。
10ページをお願いいたします。実管1項7目、教育支援委員会費の8節報奨費で294万円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策により、学校の長期休業がなされておりましたが、学校が再開した際に登校に不安を感じた、児童生徒が一定数出てくるものと考えられます。そこで変化の適用に支援が必要な児童生徒をケアするため、スクールカウンセラーを新たに3名配置して対応しようとするものでございます。以上、議案第33号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第34号について提案理由の説明を求めます。市民部長。議案第34号、専決処分事項の承認について、令和2年度直方市国民健康保険特別会計補正予算第2号についてご説明をいたします。令和2年度補正予算書の11ページからでございます。本案は地方自治法第179条第1項の規定によりまして、12ページに記載のとおり、令和2年5月31日付、専決第7号をもちまして専決処分をいたしておりますので、同条第3項の規定により、これを報告し承認を求めるものでございます。令和元年度国民健康保険特別会計の決算状況は、単年度収支で赤字、累積収支でも赤字となる見込みでございます。今回の補正では、令和2年度国民健康保険特別会計予算に財源を計上し、令和元年度国民健康保険特別会計に繰り上げ重要をすることで、収支不足を補填し、赤字決算を回避しようとするものであります。それでは補正予算の内容についてご説明いたしますので、補正予算書13ページをお願いいたします。第1条におきまして、歳入歳出予算の総額に歳入歳出それぞれ5363万3000円を追加し、歳入歳出予算の総額を歳入歳出それぞれ57億7824万9000円に改めようとするものでございます。第2項におきまして、歳入歳出予算の補正の慣行の区分及び当該区分ごとの金額、並びに補正後の歳入歳出予算の金額は、第1票、歳入歳出補正予算によるといたしております。内容について、事項別明細でご説明いたしますので、補正予算書16ページをお願いいたします。歳入7巻参考7目、歳入欠陥補填収入で、歳出11巻の財源として、5363万3000円を計上いたしております。歳出につきましては17ページでございます。11巻1項1目、前年度繰上重要金で5363万3000円を計上いたしております。この予算を令和元年度国民健康保険特別会計へ繰上重要することにより、令和元年度決算の結果生じた、収支不足を補填しようとするものでございます。以上、議案第34号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第35号について提案理由の説明を求めます。市民部長。議案第35号、専決処分事項の承認、直方市後期高齢者医療に関する条例の一部を改正する条例についてご説明いたします。議案書は5ページ、条例新旧対象表は1ページに記載をいたしております。後期高齢者医療制度に関しては、福岡県後期高齢者医療広域連合が運営主体となっておりますが、窓口事務は市町村が行っており、市が行う事務については、直方市後期高齢者医療に関する条例に規定をされております。今回、新型コロナウイルス感染症への対策として、後期高齢者に対する傷病手当金の制度を設けるため、福岡県後期高齢者医療広域連合、後期高齢者医療に関する条例が改正され、令和2年5月11日付で公布・施行されました。本案は、傷病手当金の申請受付事務を市が行うため、直方市後期高齢者医療に関する条例の一部を改正する必要が生じたこと、また、速やかに受付事務の体制を整える必要性があることから、地方自治法第179条第1項の規定により、
令和2年5月22日付、専決第5号をもちまして専決処分をいたしておりますので、同条第3項の規定により、これを報告し、承認を求めるものでございます。それでは内容につきまして、新旧対照表により説明いたしますので、1ページをお願いいたします。第2条第1項第8号に、傷病手当金の支給にかかる申請書の受付に関する事務の規定を追加いたしまして、従来の第8号第9号に繰り下げております。最後に付則といたしまして、この条例は交付の日から施行するといたしております。以上、議案第35号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第36号について提案理由の説明を求めます。総合政策部長。はい、議案第36号、直方市税条例等の一部を改正する条例についてご説明いたします。議案書では9ページから21ページ、参考資料条例新旧対象表では3ページから67ページでございます。本案は地方税法等の一部を改正する法律、令和2年法律第5号、他2本の地方税法関連の政省令が改正され、令和2年3月31日に公布され、原則として同日に施行された以降、段階的に同年10月1日、令和3年1月1日、同年10月1日及び令和4年1月1日に施行されること、また新型コロナウイルス感染症及びその蔓延防止のため、対策として地方税法等の一部を改正する法律、令和2年法律第26号、他2本の地方税法関連の政省令が改正され、令和2年4月30日に公布され、原則として同日に施行された以降、令和3年1月1日、同年4月1日に施行されることに伴い、直方市税条例等の一部を改正するものでございます。今回の改正は3条構成となっており、第1条及び第2条が直方市税条例、平成4年直方市条例第4号の一部改正、第3条が直方市税条例等の一部を改正する条例、令和元年直方市条例第32号の一部改正となっております。今回の主な改正点は3点ございます。1点目は個人市民税におきまして未婚の一人親に対する措置及び家父控除等の見直しを行うための改正でございます。配偶者等の死別、離婚等の理由により家計を支えていかなければならない方に対して、税制上の配慮を行う仕組みとして家父控除等が設けられておりますが、未婚の一人親につきましては長らくこれらの対象外となっておりました。しかし未婚の一人親も婚姻歴のある親も経済的に苦しい状況は同じであること、また婚姻歴にかかわらず一人親の子供という点では同じであって区別することは不平等であるなどの理由から税制措置の対象に未婚の一人親を加えるべきとの主張が従来よりなされておりました。こうした考えを踏まえて令和2年度税制改正では全ての一人親家庭の子どもに対して公平な税制を実現する観点から婚姻歴の有無および一人親の性別による区分を同時に解消するために令和3年度以降の個人住民税につきまして取り扱いを次のように改めたこととされております。まず婚姻歴の有無や性別にかかわらず生計を一つにする子を有する単身者について同一の一人親控除を適用します。次に一人親控除が適用される方以外の家父については引き続き控除額26万円が適用されます。これらの適用にあたっては一人親家父ともに所得制限として500万円以下という条件が設けられております。また住民票の続き柄に、夫未婚、妻未婚の記載がある場合は適用の対象外となります。2点目は固定資産税における所有者不明土地等にかかる対応でございます。近年所有者不明土地や空き家が全国的に増加し、公共工事の推進や生活環境面においてさまざまな課題が生じております。
こうした課題を踏まえて、政府全体として所有者不明土地対策を重要な課題と位置づけ、その発生の予防、所有者情報の円滑な把握などの観点から法整備を行うなど、さまざまな取り組みがなされてきたところでございます。こうした中、固定資産税の付加徴収におきましても、所有者の特定や所有者が明らかでない土地、家屋に対する対応に苦慮している状況にあります。そこで令和2年度税制改正において、所有者情報の円滑な把握や課税の公平性の確保の観点から、現に所有しているものの申告の制度化及び所有者を、使用者を所有者とみなす制度の拡大が図られておりますことから、所有の改正を行うものでございます。3点目は、新型コロナウイルス感染症にかかる対応でございます。新型コロナウイルス感染症及びその蔓延防止のための措置として、納税者などに及ぼす影響の緩和を図るために、地方税法等の改正が、地方税法等で改正され、個人住民税、固定資産税及び軽自動車税にかかる特例措置が講じられたことから、所要の改正を行うものでございます。それでは、条例の改正の内容につきまして、参考資料、条例新旧対象法により、主要な改正点についてご説明いたします。3ページをお願いいたします。左側が新で、右側が旧でございます。まず第一条関係では、全体を通しまして、平成から令和の改元対応、地方税法改正による引用条文の上ずれ、後ずれ及び所要の条文整備を行っております。第24条、個人の市民税の非課税の範囲では、すべての一人親家庭の子どもに対して公平な税制を実現する観点から、婚姻歴の有無及びその一人親の性別による区分が解消されたことに伴い、家父から一人親に範囲を改正するものでございます。第34条の2、所得控除では、前条と同様の理由により、所得控除項目について改正するものでございます。6ページをお願いいたします。7ページにまたがります。第54条、固定資産税の納税義務者など、納税義務者等では、第4項において、災害により所有者不明となった固定資産において、使用者に固定資産税を課する場合に、その旨を事前に使用者に通知するものとする改正を行い、第5項におきまして、固定資産を使用している者がいるにもかかわらず、所有者が正常に登記されていないなどの理由により、ないなどの場合に、調査を尽くしてもなお、所有者が一人も明らかとならない場合には、使用者を所有者とみまして、固定資産税台帳に登録し、固定資産税を課することができることとし、使用者を所有者とみまして、固定資産税課税台帳に登録する場合には、その旨を事前に使用者に通知するものとする規定の整備を行っております。11ページをお願いいたします。13ページにまたがります。第74条の3、現所有者の申告では、納税義務者特定の迅速化、適正化のため、登記簿上の所有者が死亡、相続登記がされるまでの間におきまして、現所有者であることを知った日の翌日から3ヶ月が経過する日までに、現所有者である相続人等が住所、氏名等を市長に申告する義務の規定の整備を行っております。第75条、固定資産税にかかる不申告に関する過料では、前条の整備に伴い、所要の改正を行うものでございます。12ページの第94条、タバコ税の課税標準では、軽量な葉巻タバコの課税方式について、現在の重量比例課税から本数課税方式へ変更を令和2年10月から段階的に実施するため、0.7 グラム未満の葉巻タバコを 0.7 本の
紙巻きタバコとする改正を行うものでございます。第96条、タバコ税の課税免除では、法改正に合わせ、適用条例について所要の改正を行うものでございます。20ページをお願いいたします。附則第10条の2、第27項として、新型コロナウイルス感染症にかかる固定資産税の軽減措置に関する規定の整備を行っております。中小企業者等が令和2年4月30日から令和3年3月31日までの間に、認定先端設備等導入計画に従って取得した事業用家屋及び構築物のうち政令で定めるものに対して課します固定資産税の課税標準額を特例としてゼロとする軽減措置でございます。これは同条第24項で機械及び工具、器具及び備品並びに、建物付属設備についての軽減割合をゼロと定めており、関係家と協議した結果、第27項におきましても同様にゼロとするものでございます。29ページをお願いいたします。附則第15条の2、軽自動車税の環境性能割の非課税では、新型コロナウイルス感染症にかかる軽自動車税の軽減措置として、現在の令和2年9月30日を期限とする軽自動車税環境性能割の軽減措置について、令和3年3月31日まで延長する改正を行っております。以上で第1条関係についての説明を終わります。続きまして、第2条関係について説明いたしますので、33ページをお願いいたします。第2条関係では、全体を通しまして、地方税法、改正による引用条文の上ずれ、公ずれ及び所要の条文整備を行っております。46ページをお願いいたします。第94条第2項、タバコ税の課税標準では、軽量な葉巻タバコの課税方式について、第1条関係において、現在の重量比例課税から、本数課税方式への変更を令和2年10月から実施するためのご提案をさせていただきましたが、さらに令和3年10月から 0.7 グラム未満の葉巻タバコについて、紙巻きタバコと同じ本数換算とする改正を行うものでございます。48ページをお願いいたします。附則第26条、新型コロナウイルス感染症等によるかかる給付金税額控除の特例では、個人市民税の軽減措置として、自治体からの自粛要請に応じ、中止、延期、規模縮小したイベントなどのうち、市長が指定するものに対する入場料金等の払い戻し請求権等を放棄した場合に、特例として給付金控除の対象とする規定の整備を行うものでございます。附則第27条、新型コロナウイルス感染症にかかる住宅借入金等特別税額控除の特例では、個人市民税の軽減措置として、新型コロナウイルス感染症の影響によって、令和2年12月までに新築住宅への入居ができなかった場合にあっても、令和3年12月までの間に入居する等の条件を満たせば、控除期間が13年に延長された住宅ローン控除を適用できることとする規定の整備を行うものでございます。以上で第2条関係について説明を終わります。続きまして、第3条関係についてご説明いたしますので、次のページをお願いいたします。第3条では、第1条関係において、市民税の非課税措置の対象範囲をすべての一人親とする改正をご提案したことに伴い、改正、規定を削るものでございます。附則第1条から第6条では、平成元年、平成から令和への改元対応のため条文整備を行っております。以上で、第3条関係についてのご説明を終わります。最後に、附則第9条から附則第13条による改正についてご説明いたしますので、51ページをお願いいたします。
63ページにまたがります。附則第9条による改正から附則第13条による改正では、平成から令和への改善対応のための条文整備を行っております。以上、議案第36号についてご説明いたしました。どうぞよろしくお願いいたします。議案第37号について提案理由の説明を求めます。消防庁。議案第37号、直方市消防団員等公務災害保障条例の一部を改正する条例につきましてご説明いたします。議案書は23ページと24ページ、条例新旧対象表は69ページから74ページとなっております。本案は一般職の職員の給与に関する法律の一部を改正する法律により、一般職の職員の給与に関する法律の別表第4位、公安職法給表1が改定されることに伴い、非常勤消防団員等にかかる損害保障の基準を定める政令で定める非常勤消防団員等および消防作業従事者等の損害保障にかかる保障基礎額について、また民法の一部を改正する法律により、法定利率が改定されたことに伴い、障害保障年金払い、前払い一時金等が支給された場合における障害保障年金等の支給停止期間等の算定に用いる利率についての改正が令和2年3月27日に公布され、同年4月1日から施行されたことに伴い、本条例の一部を改正しようとするものでございます。本条例は消防団員や消防活動等に協力した者が、その活動中の負傷等による損害保障を的確に行うものでございまして、今回の条例改正は損害保障にかかる保障基礎額について引き上げようとするものでございます。それでは、条例新旧対象表に沿ってご説明いたしますので、69ページをお願いいたします。左が新、右が旧でございます。第5条第2項第1項中、非2を非以下事故発生日というに改め、同項第2号中、8800円を8900円に改め、同条第3項中、死亡もしくは負傷の原因である事故が発生した日、または診断により死亡の原因である疾病の発生が確定した日、もしくは診断により疾病の発生が確定した日を事故発生日に改めるものでございます。次に、附則第3条の4、第5項第2号および第6項並びに第4条第7項第2号および第8項中100分の5を事故発生日における法定利率に改め、別表第5条関係、保障基礎額表中12400円を12440円に、13300円を13320円に、16000円を16070円に、11500円を11550円に、8800円を8900円に、9700円を9790円に改めるものでございます。また、同表備考の第1号中、死亡もしくは負傷の原因である事故が発生した日、または診断によって死亡の原因である疾病の発生が確定した日、もしくは診断によって疾病の発生が確定した日を事故発生日に改めるものでございます。なお、付則といたしまして、第1項施行期日では、この条例は公布の日から施行し、令和2年4月1日から適用するとし、第2項経過措置では、この条例による改正後の直方市消防団員等公務災害保障条例第5条第2項および別表の規定は、この条例の施行日以後に支給すべき事由の生じた直方市消防団員等公務災害保障条例第5条第1項に規定する損害保障以下この項において損害保障という、並びに同日前に支給すべき事由の生じた当日以後の期間にかかる
同条例第4条第3号に規定する障害保障年金、同条第4号あに規定する障害保障年金及び同条第6号あに規定する遺族保障年金、以下この号において、障害保障年金等について適用し、当日前に支給すべき事由の生じた損害保障、障害保障年金等を除く、及び当日前に支給すべき事由の生じた当日前の期間にかかる障害保障年金等については、なお従前の例によるといたしております。以上、議案第37号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第38号について提案理由の説明を求めます。主任部長。議案第38号、直方市介護保険条例の一部を改正する条例についてご説明申し上げます。議案書は25ページから条例新旧対象表は75ページでございます。本案は介護保険法施行令の一部を改正する政令が本年3月30日に交付、4月1日から施行されたことに伴い、直方市介護保険条例の一部を改正する必要が生じたことから、所要の改正を行うものでございます。改正の趣旨といたしましては、令和元年10月に消費税が 10% に引き上げられたことに伴い、令和元年度と2年度の2年で、低所得者に対する介護保険料の軽減強化を実施することとしております。今年度はその措置の2年目にあたり、介護保険料を当初の予定額まで軽減を図るための改正を行おうとするものでございます。改正内容につきまして、条例新旧対象表で説明いたしますので、75ページをお願いいたします。左が新で右が旧でございます。この改正によりまして、介護保険料の第1段階年額28,498円を22,798円に、第2段階の年額45,597円を37,998円に、第3段階の年額55,097円を53,197円に変更いたします。最後に付則といたしまして、この条例は交付の日から施行し、令和2年4月1日から適用し、令和元年度以前の年度分の保険料については、なお従前の例によるといたしております。以上、議案第38号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第39号について提案理由の説明を求めます。教育部長。議案第39号、直方市教育研究所条例の一部を改正する条例についてご説明いたします。議案書は27ページから28ページ、新旧対象表は77ページに記載いたしております。直方市教育研究所は、地方教育行政の組織及び運営に関する法律第30条の規定に基づき、その設置に関し、必要な事項を定めております。この条例で定めております1、直方市大字神田3601番地4にありました旧直方市地域子育て支援センター内に設置をしておりましたが、建物の解体により使用することができなくなりました。設置する建物を探しておりましたが、適切な場所が見つからず、本年度、直方市教育委員会学校教育課に教育研究所を設置しようとするものでございます。また、教育研究所が所管する事業のうち、教育相談を学校教育課、指導主事及び臨床心理士の業務に移管し、関係課との連携を充実するものでございます。それでは、新旧対象表によりご説明いたしますので、77ページをお願いいたします。左側が新で、右側が旧でございます。第2条で1を、直方市大字神田3601番地4から、直方市殿町7番1号に改めようとするものです。第3条では3号の教育相談を削除し、第4号を第3号に、第5号を第4号にそれぞれ繰り上げるものでございます。最後に付則といたしまして、この条例は交付の日から施行するといたしております。以上、議案第39号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第40号について提案理由の説明を求めます。教育部長。議案第40号、直方市個人番号の利用及び特定個人情報の提供に関する条例の一部を改正する条例についてご説明いたします。
議案書は29ページから31ページ、新旧対照表は79ページから82ページにかけて記載をしております。個人番号の利用に関しましては、行政手続きにおける特定の個人を識別するための番号の利用等に関する法律により、個人番号及び特定個人情報の利用及び特定個人情報の提供について該当する事務を条例で定めるよう規定されております。今回の改正は、令和元年10月から始まった幼児教育、保育の無償化で、幼稚園に通う児童の保育料が無償となったため、幼稚園の保育料を軽減する幼稚園終園奨励費が廃止されたことによる改正でございます。それでは、改正の内容につきましてご説明いたしますので、新旧対照表の79ページをお開き願います。左側が新で右側が旧でございます。別表第1、5、市長の項、および81ページの別表第2、16、市長の項、並びに82ページの別表第3、13、市長の項にございます、直方市私立幼稚園終園奨励費補助金交付に関する規則による補助金の交付の審査に関する事務を削除しております。最後に付則として、この条例は交付の日から施行するといたしております。以上、議案第40号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第41号について提案理由の説明を求めます。教育部長。議案第41号、直方市放課後児童健全育成事業の設備及び運営の基準に関する条例の一部を改正する条例についてご説明いたします。議案書は33ページから34ページ、条例新旧対照表は83ページに記載いたしております。本条例は放課後児童健全育成事業、いわゆる学童保育事業の設備や運営に関する基準を定めたものでございます。今回の改正の趣旨は、児童1人当たりの専用区画の面積についての経過措置の期間を延伸し、国が示す新放課後子ども総合プランの計画期間に合わせ、待機児童を解消しつつ、学童保育事業の受け皿を整えていくことを目的としております。それでは改正の内容につきましてご説明いたしますので、条例新旧対照表の83ページをお開き願います。左側が新で右側が旧でございます。付則の設備の基準の経過措置において、3項、この条例の施行後5年までをめどにこの条例の施行後8年をめどに改めております。付則としてこの条例は交付の日から施行するといたしております。以上、議案第41号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第42号について提案理由の説明を求めます。議長。産業建設部長。議案第42号、指導路線の認定につきましてご説明いたします。今回の認定は5路線でございます。議案書は35ページから41ページ。一部でご説明いたしますので、まず37ページをお願いいたします。37ページが新町3丁目9号線、次の38ページが新町3丁目10号線でございます。2路線とも宅地分譲予定地内の道路で道路用地の寄付を受け認定しようとするもので、いずれも延長 43.5 メートル、平均幅員 4.0 メートルでございます。39ページをお願いいたします。神田403号線でございます。私道であったものが指導採納基準に合わせて整備されたもので、用地の寄付を受け認定しようとするものでございます。延長 41.2 メートル、平均幅員 4.6 メートルでございます。40ページ、41ページをお願いいたします。40ページが下境187号線、41ページが下境188号線でございます。2路線とも下境の持基地本社東側における新工場建設に係る開発行為に伴うもので、都市計画法の規定に基づく機能交換の対象となるものでございます。下境187号線は延長 277.0 メートル、平均幅員 8.3 メートル。下境188号線は
延長 139.0 メートル、平均幅員 3.8 メートルでございます。なお、認定の期日はいずれも告示の日といたしております。以上、議案第42号、指導路線の認定についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第43号について提案理由の説明を求めます。議長、産業建設部長。議案第43号、指導路線の変更につきましてご説明いたします。議案書は43ページから45ページでございます。一字でご説明いたしますので、45ページをお願いいたします。下境丸2 6号線でございます。下境の持基地本社東側における新工場建設に係る開発行為に関係するもので、先の議案第42号でご説明いたしました下境188号線の認定に伴う起点終点の変更でございます。これにより延長 74.0 メートル、平均幅員 3.8 メートルとなります。なお、変更の期日は告示の日といたしております。以上、議案第43号、指導路線の変更についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第46号について提案理由の説明を求めます。産業建設部長。議案第46号、直方市農業委員会の委員の過半数を認定農業者等またはこれらに準ずるものとすることにつき、同意を求めることについてご説明いたします。議案書の47ページをお願いいたします。本案は、農業委員会等に関する法律第8条第5項の規定により、認定農業者が農業委員会委員の過半数を占めるようにしなければなりませんが、例外措置といたしまして、区域内の認定農業者の数が農業委員の定数の8倍を下回る場合は、農業委員会等に関する法律施行規則第2条第1項の規定により、議会の同意を得て認定農業者に準ずるものを定められるとされております。本市におきましては、認定農業者は32人であり、農業委員の定数は14人で、認定農業者の数が農業委員の定数の8倍の112人を下回りますので、先ほどご説明いたしました例外措置に該当すること、また農業委員会の委員候補者として推薦された14人の候補者のうち、認定農業者は7名であり、委員の過半数を満たしていないことから、議会の同意をお願いするものでございます。以上、議案第46号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第61号について提案理由の説明を求めます。総合政策部長。はい、議案第61号、令和2年度直方市一般会計補正予算第4号についてご説明いたします。今回の補正予算につきましては、直方市庁舎の防災減災、低炭素設備の導入事業及び新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金事業、並びに福岡県緊急短期雇用創出事業などを主として、編成を行ったところでございます。それでは予算書の内容についてご説明いたしますので、補正予算書の19ページをお願いいたします。第1条、歳入歳出予算の補正では、歳入歳出予算の総額に歳入歳出それぞれ12億5518万5000円を追加し、歳入歳出予算の総額を歳入歳出それぞれ345億1192万6000円に改めようとするものでございます。第2項では、歳入歳出予算の補正の慣行の区分、および当該区分ごとの金額並びに補正後の歳入歳出予算の金額は20ページから22ページに記載しております第1票歳入歳出予算補正によるといたしております。第2条、債務負担行為の補正では、地方自治法第214条の規定により債務を起こすことができる事項、期間及び限度額は第2票債務負担行為補正によるといたしております。内容は23ページに記載いたしております。第3条、地方債の補正では、地方自治法第230条第1項の規定により起こすことができる、地方債の記載の目的、限度額、記載の方法、利率及び償還の方法は、第3票、地方債補正、
によるといたしております。内容は24ページに記載いたしております。それでは第2条の内容につきましてご説明いたしますので、23ページをお願いいたします。第2条、債務負担雇用保障では、小学校及び中学校の1人1台タブレット整備に伴う端末借り上げ料を令和3年度から6年度までの期間で、小学校分は6548万7000円の限度額、中学校分は2713万円の限度額でそれぞれ追加使用するものでございます。24ページをお願いいたします。第3条の第3票、地方債補正では、変更といたしまして、庁舎、整備事業で庁舎の防災減災低炭素設備の導入事業実施により限度額を640万円から2億9930万円に改めようとするものでございます。記載の方法、利率、償還の方法につきましては補正前と同じでございます。歳入歳出予算補正の詳細につきまして自己別明細書の歳入からご説明いたしますので、25ページをお願いいたします。15巻1項1目、民生費国庫負担金では、一節社会福祉負担金におきまして、生活困窮者自立相談支援事業等負担金として、説明欄記載の内容で、6463万2000円の収入を見込み計上いたしております。26ページをお願いいたします。15巻2項国庫補助金では、1目総務費国庫補助金の一節総務費補助金で、また7目教育費国庫補助金では、2節小学校費補助金及び3節中学校費補助金で、おのおの説明欄記載の内容で、合計8億1493万円の収入を見込み計上いたしております。次のページの16巻2項県補助金では、1目総務費県補助金の一節総務費補助金及び5目農林水産業費県補助金では、一節農業費補助金で、並びに7目教育費県補助金では3節中学校費補助金として、おのおの説明欄記載の内容で767万3000円の収入を見込み計上いたしております。28ページをお願いいたします。19巻1項1目一節基金繰入金では、財政調整基金では今回の補正予算の財源調整として3735万9000円を新型コロナウイルス感染症対応地方創生臨時交付金事業につきましては3569万1000円をふるさと応援基金から繰り入れて予算を調整いたしております。次のページの21巻6項4目11節雑入ではコミュニティ女性事業補助金女性事業助成金として200万円の収入を見込み計上いたしております。一般財団法人自治総合センターからの助成金でありまして、地域防災組織育成事業育成助成事業として中泉一区自主防災会の事業が認可されたことから計上するものでございます。30ページをお願いいたします。22巻1項15目一節総務債で説明欄記載の事業の財源として合計で2億9290万円の収入を見込み計上いたしております。続きまして歳出につきましてご説明いたしますので、次のページでございます。2巻1項5目財産管理費では9億5283万円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策として11節事業費で、除菌用品等の購入費として92万5000円を18節備品購入費で、微酸性電解水生成装置と次亜塩素酸除菌機の購入費を計上いたしております。また庁舎防災減災低炭素設備の導入事業といたしまして13節委託料で9億5001万6000円を計上いたしております。庁舎内の一部空調設備および全照明機器の LED 化並びに太陽光発電装置や蓄電池の設備を主とした事業でございます。10目男女共同参画推進費では13節
施設管理業務委託料として212万6000円を計上いたしております。男女共同参画センターの施設管理業務を委託しておりますが、新型コロナウイルス感染症対策として、施設利用後の消毒、清掃作業が必要となったために、福岡県緊急短期雇用創出事業を活用して、管理人員1名の増員を行うための増額でございます。15目、電子計算機費で、1939万3000円を計上いたしております。マイナンバーカードの利用者を対象にキャッシュレス決済をすることで 25% のポイントを付与するマイナポイント事業として232万6000円を計上いたしております。内容は事務対応のための会計年度職員1名の人件費として1節報酬から4節共済費まで155万8000円をマイナポイント事業導入のための各種応援機器借り上げ料、改正使用料や消耗費などで11節事業費、12節駅務費及び14節使用料及び賃借料で76万8000円を計上いたしております。また13節委託料ではテレワーク構築委託料を1706万7000円計上いたしておりますが、新型コロナウイルス感染症対策としてテレワークを推進するため必要となる各種応援機器の整備事業費でございます。23目、防災消費では19節負担金補助及び交付金におきましてコミュニティ助成事業助成金200万円を計上いたしております。交付対象は中泉1区自主防災会でありまして、地域の防災組織育成事業費として防災対応資機材などの整備に充てられるものでございます。32ページをお願いいたします。2項2目、付加徴収費では521万6000円を計上いたしております。一節報酬の84万4000円および4節共済費の13万3000円は市税の徴収猶予および減免申請に対応する人員として福岡県緊急短期雇用創出事業を活用して会計年度任用職員2名を雇用するための人件費でございます。また新型コロナウイルス感染症対策としまして2つの事業を計上いたしております。一つは確定申告時の今月解消のために受付順番の予約や今月状況を確認できるシステムの導入経費として11節事業費の消耗費で3000円、14節受付順番管理システム使用料として4万4000円、並びにタブレット端末やディスプレイ、番号発見機などの購入経費として18節備品購入費で49万6000円の合計54万3000円を計上いたしております。もう一つの事業といたしましては、来庁せずともインターネットによる口座振替が可能となるシステムの導入経費で13節委託料としてインターネット口座振替システム環境設定委託料352万円、12節手数料で1万1000円を14節改正使用料として16万5000円で合計369万6000円を計上いたしております。次のページ、3巻1項1目、社会福祉総務費では8745万円を計上いたしておりますが、住宅確保給付費事業で8617万7000円を、また介護保険特別会計への繰出金として127万3000円をそれぞれ計上いたしております。住宅確保給付費事業では1節報酬から4節共済費までの合計158万円は住宅確保給付事業に従事する会計年度任用職員1名分の人件費で11節事業費の8000円および12節駅務費の10万2000円は封筒代や郵便料などの事務費を20節扶助費で給付費として8448万7000円を計上いたしております。従来から制度としてございますが、生活困窮者のための制度で、新型コロナウイルス感染症により影響を受けた方に
も対象を拡大して実施されるもので、制度の緩和拡充による申請者の増加に伴う予算措置でございます。28節繰出金の127万3000円は、介護保険事業特別会計に介護報酬改定などに必要となります電算システムの改修経費を繰り出すものでございます。34ページをお願いいたします。3巻2項児童福祉費では、一目児童福祉総務費の19節負担金補助及び交付金におきまして190万円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策として、市内学童クラブ1クラブにつき10万円、全19クラブに感染拡大防止のための各種資機材の購入を補助しようとするものでございます。2目保育事業費では、中級施設におきまして390万円を計上いたしております。こちらも新型コロナウイルス感染症対策として、市内保育所1件につきまして、10万円を感染拡大防止のための各種資機材の購入を補助しようとするので、市内、11円分で140万円および、登園の自粛に伴いまして、保育所が、負担しました副食費の補助を行うもので250万円、合わせて390万円の計上でございます。次のページの5項1目、戸籍住民、基本台帳費では4909万4000円を計上いたしております。13節委託料では、住民票や戸籍、印鑑や課税証明、所得証明などの各種証明書発行手続きをスマートフォンなどで実施するための事業費として700万円を、また同じくこれらの証明書をマイナンバーカードを利用し、全国のコンビニエンスストアなどにあるキオスク端末から発行受け取りができるシステムの導入事業費として3564万円を計上いたしております。ともに新型コロナウイルス感染症拡大防止対策として実施するものでございます。また19節負担金補助及び交付金におきまして、個人番号カード等関連、事務業務負担金として645万4000円を計上いたしております。令和2年度の通知カード、個人番号カード関連事務等を国から委託を受けて実施しておりますが、マイナンバーカードの発行枚数の増加が見込まれることに伴い、国庫支出金の額が増額となったものでございます。36ページをお願いいたします。7項1目母子保険事業費では157万8000円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策としてタブレット端末を使用してテレビ電話などによる乳児の検診や育児相談などを行う事業費でございます。11節事業費の消耗費19万9000円は、消毒薬品等の購入費を、12節駅務費の9万4000円ではタブレット端末を利用するための通信料や手数料を、18節備品購入費でタブレット端末やキーボード、ヘッドセットなどの購入費128万5000円をそれぞれ計上いたしております。3目予防費では11節事業費消耗品として303万6000円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策として市内医療機関等へ提供するためのサージカルマスクやフェイスシード、サージカルガウンなどの物資を備蓄しようとするものでございます。次のページをお願いいたします。4巻2項2目ゴミ処理費では10節事業費消耗費で12万6000円を計上いたしております。廃棄物の収集を行う際に必要となる各種感染防止資機材の購入経費でございます。6目リサイクル推進費では13節委託料で経理委託料を18万円計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策で一旦閉鎖しておりました環境業務課の資源回収拠点を再開した際に、一時的に利用者が一斉に来ることが予想されましたので、
搬入車両の整備のため、警備員2名を5日間配置するための経費でございます。38ページをお願いいたします。6巻1項3目、農業振興費では、中居施設負担金補助及び交付金におきまして、水田農業担い手機械導入支援事業費補助金といたしまして、676万5千円を計上いたしております。認定農業者のコンバイン購入に対する事業費の県が3分の1、市が6分の1の補助を行うものでございます。4目、畜産業費では、住居施設負担金補助及び交付金におきまして、福岡県畜産振興総合対策事業費補助金といたしまして、54万円を計上いたしております。博多和牛ブランド強化対策として、認定農業者などに対する繁殖牛の人工授精について、市を通して県が補助を行う事業で、申請者は3名でございます。次のページの7巻1項2目、工業振興費では713万6千円を計上いたしております。13節委託料では、登記関係業務委託料として152万6千円を、また不動産鑑定評価業務委託料として61万円を計上いたしております。ともに、大技植木の公有地の売却準備のための経費でございます。19節負担金補助及び交付金では、直方市先進地 IT 技術実証事業補助金として500万円を計上いたしております。優れた IT 技術を採用した事業の実証実験を行うことに対しての補助金でありまして、1件あたり250万円を上限として、2件分の予算措置を行っております。3目、商業観光費では4348万4千円を計上いたしております。13節委託料で598万4千円を計上いたしておりますが、中心市街地にぎわいづくり推進業務委託料として、空き店舗のリノベーションや、事業者の誘致など、中心市街地に新たなサービスやビジネスを誘導して、にぎわいづくりを行おうとする事業でございます。19節負担金補助及び交付金では3750万円を計上いたしておりますが、新型コロナウイルス感染症に伴う経済対策として、プレミアム商品券を発行するための事業費補助金でございます。20% のプレミアム率で、総発行額面3億6千万円を見込みます。プレミアム分6000万円の2分の1、3000万および商品券を電子化する経費の助成といたしまして、750万円をそれぞれ計上いたしております。40ページをお願いいたします。8巻7項1目、公園管理費では97万7千円を計上いたしております。会計年度任用職員2名分の人件費でございまして、福岡県の緊急短期雇用創出事業を活用して、市内の公園の各種情報をデータ化して、地図情報システムと紐付けを行い、より効率的な公園の維持管理を行おうとするものでございます。次のページ、10巻1項2目、事務局費では48万9千円を計上いたしております。会計年度任用職員1名分の人件費でございまして、こちらも福岡県の緊急短期雇用創出事業を活用して、各学校のオンライン学習体系を整えるための事務補助員を雇用し、事業を進めようとするものでございます。4目、幼児教育振興費では80万円を計上いたしております。19節負担金補助及び交付金におきまして、新型コロナウイルス感染症対策として、市内幼稚園の感染拡大防止のための資機材購入について、1円あたり10万円の補助を行う事業費補助金でございます。42ページをお願いいたします。10巻2項2目、教育振興費では3709万2000円を計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策として、学校の教職員が在宅勤務を行うために必要となる資機材の購入費として、住施設事業費、消耗費で21万5000円を、また、1人1台タブレット、端末整備を行うために、14節端末の借り上げ用として1637万2000円を、
予備機の購入費として18節、備品購入費で1358万3000円をそれぞれ計上いたしております。並びにこれら、端末を活用するために、校内の LAN 整備を行うため、13節委託料で、校内通信ネットワーク整備業務委託料607万6000円を、12節駅務費の通信運搬費で、インターネットの接続費用70万円を計上いたしております。また、修学遠慮の申請窓口、受付から郵送へと変更するために14万6000円の郵便料を、それぞれ計上いたしております。3目、教育指導費では130万1000円計上いたしております。11節、事業費、消耗費で新型コロナウイルス感染症拡大防止のため、市内小学校で活用する体温計やマスクを購入するものでございます。5目、学校給食費で269万9000円計上いたしております。11節、事業費、消耗費の5万8000円は、各小学校へ配布薬剤購入費でございます。19節、負担金補助及び交付金では、学校臨時休業対策事業費補助金といたしまして、264万1000円計上いたしております。新型コロナウイルス感染症による小学校休校に伴いまして、福岡県学校給食会などで負担した食材費等への補助でございます。次のページの10巻3項2目、教育振興費では2040万9000円を計上いたしております。先ほどの10巻2項2目、小学校分と同様に、学校の教職員が在宅勤務を行うために必要となる資機材の購入費として、11節、事業費、消耗品で21万5000円を、また1人1台タブレット端末整備を行うために14節で、端末の借り上げとして678万3000円を、予備機の購入費として18節、備品購入で1081万1000円を、並びにこれら端末を活用するために、校内の LAN 整備を行うため、13節委託料で、校内通信ネットワーク整備業務委託料221万円を、12節駅務の通信運搬費では、インターネットの接続費用で18万2000円を計上いたしております。また、修学援助の申請を窓口受付から郵送変更するために14万6000円の郵便料を計上いたしております。13節委託料でコロナウイルス感染症による中学校給食の休止に伴いまして、中学校給食予約システムに改修が必要となったことから、中学校給食管理システム運営等業務委託料として6万2000円を計上いたしております。3目、教育指導費では206万9000円計上いたしております。英語教育強化事業費といたしまして、8節では、指導者への報奨金として69万2000円を、14節使用料及び賃借料では、学習用のソフト借り上げ料として78万4000円を予算措置いたしております。本市は福岡県の英語教育重点市の指定を受けまして、市内2つの中学校で3年間、英語教育の強化に取り組むものでございます。また、11節事業費、消耗費で59万3000円を計上いたしておりますが、新型コロナウイルス感染症拡大防止のため、市内中学校で活用する体温計やマスクを購入する経費でございます。44ページをお願いいたします。10巻4項2目、公民館費では13節、施設管理業務委託料として150万3000円を計上いたしております。中央公民館の施設管理業務でございますが、新型コロナウイルス感染症対策として、施設利用後の消毒、清掃作業が必要となったため、福岡県、緊急短期雇用創出事業を活用して、関連人1名分の増員を行うための増額計上でございます。12目、文化施設費では13節、文化施設管理委託料におきまして109万2000円計上いたしております。新型コロナウイルス感染症対策として、図書館の窓口にパーテーションを設置する費用として9万2000円を、また、ユメニティ脳型にインターネット環境を整備し、
小ホールにはネット配信設備を整備することで、各種のイベントや配信を希望する方に利用してもらうための環境整備費として100万円を増額しようとするものでございます。以上、議案第61号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第62号について提案理由の説明を求めます。市民部長。議案第62号、令和2年度直方市介護保険特別会計補正予算第1号についてご説明申し上げます。補正予算書49ページをお願いいたします。第1条におきまして、保険事業勘定の歳入歳出予算の総額に歳入歳出それぞれ1616万6000円を増額いたしまして、歳入歳出予算の総額を歳入歳出それぞれ70億3679万1000円に改めようとするものでございます。第2項では、保険事業勘定の歳入歳出予算の補正の慣行の区分及び当該区分ごとの金額並びに補正後の歳入歳出予算の金額は第1票歳入歳出予算補正によるといたしております。今回計上いたしております補正は、介護保険事業におけるシステム改修費及び社会保険、診療報酬支払い基金への返還金でございます。それでは内容につきまして、自己別明細の歳入からご説明をいたしますので、52ページをお願いいたします。4巻2項6目、介護保険事業費補助金におきまして、178万円を計上しております。これは介護保険システム改修費のための国庫補助金でございます。次のページをお願いいたします。8巻1項2目、事務費等繰入金では、2節、事務費等繰入金におきまして127万3000円を計上いたしております。これは歳出一貫の介護保険システム改修委託料に充当するものでございます。次のページをお願いいたします。9巻1項1目繰越金では1311万3000円を計上いたしております。これは歳出8巻の償還金の財源でございます。次に歳出についてご説明いたします。55ページをお願いいたします。1巻1項1目一般管理費13節委託料におきまして305万3000円を計上しております。これは介護保険のシステム改修委託料、マイナンバー制度の、連携機能強化によります全国一律のシステム整備費でございます。56ページをお願いいたします。8巻1項2目償還金で1311万3000円を計上いたしております。社会保険診療報酬支払い基金への地域支援事業支援交付金にかかる返還金でございます。以上、議案62号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。議案第63号について提案理由の説明を求めます。上下水道環境部長。議案第63号、令和2年度直方市水道事業会計補正予算第1号についてご説明いたします。今回の補正予算は新型コロナウイルス感染症にかかる対策として水道料金の一部を減免することによる予算措置でございます。それでは補正予算書の57ページをお願いいたします。第1条では令和2年度直方市水道事業会計補正予算は次に定めるところによるといたしております。第2条では補正予算予定額を定めております。59ページをお願いいたします。詳細につきましては、令和2年度直方市水道事業会計補正予算説明書によりご説明いたします。一貫水道事業収益、一項営業収益、一目給水収益におきまして、水道料金を6147万7000円減額しようとするものでございます。これは、先ほど申し上げたとおり、新型コロナウイルス感染症にかかる対策として、基本料金を3ヶ月間半額に減額することによる収入の減を見込んだものでございます。このことによりまして、収益的収入支出の差し引きに、不足が生じました場合、利益剰余金中の利益積立金をもって補填する予定といたしております。以上、議案第63号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。日程第17、報告第2号から日程第20、報告第5号までの4点を一括して議題とします。報告第2号について報告事項の説明を求めます。総合政策部長。
報告第2号、納付出一般会計の継続費繰越計算書についてご説明いたします。別冊になっております、令和元年度、継続費繰越計算書、繰越明経費計算書、繰越計算書及び予算繰越計算書についての1ページをお願いいたします。地方自治法第212条の規定により、令和元年度一般会計におきまして、翌年度へ定時繰越いたしました継続費について、継続費繰越計算書を調整いたしましたので、地方自治法施行令第145条第1項の規定により、報告させていただくものでございます。2ページをお願いいたします。4巻2項、環境費の汚泥再生処理センター建設事業及び8巻6項、住宅費の中泉中央市営住宅建築事業2項区におきまして、翌年度定時繰越額の通り確定し、汚泥再生処理センター建設事業につきましては、10億2535万6000円を、中泉中央市営住宅建築事業2項区につきましては、2億8442万5000円をそれぞれ定時繰越いたしております。以上、報告第2号、納付出一般会計の継続費繰越計算書についてご報告いたしました。よろしくお願いいたします。報告第3号について報告事項の説明を求めます。総合政策部長。報告第3号、納付出一般会計の繰越明経費繰越計算書についてご報告いたします。同じく別冊の3ページをお願いいたします。地方自治法第213条の規定により、令和元年度の一般会計におきまして繰越いたしました繰越明経費について繰越計算書を調整いたしましたので、地方自治法施行令第146条第2項の規定によりご報告させていただくものでございます。4ページをお願いいたします。2巻1項、総務管理費の庁舎防災減災低炭素設備等導入事業に伴う設計委託料935万円から10巻5項保健体育費の納付費体育館非常用発電設備改修工事に伴う設計委託料100万円までの22件につきましては、翌年度繰越額の通り確定し繰越いたしました。以上、報告第3号納付出一般会計の繰越明経費繰越計算書について報告をいたしました。よろしくお願いいたします。報告第4号について報告事項の説明を求めます。上下水道環境部長。報告第4号予算繰越説明書についてご説明いたします。これは地方公営企業法第26条第3項の規定により、令和元年度納型水道事業会計の新設改良事業費及び営業費用の繰越を報告するものでございます。繰越計算書の6ページをお願いいたします。上段は建設改良費の繰越でございます。一貫資本的支出一項新設改良事業費では、排水設備新設改良事業で268万3000円を、排水管整備工事費で6397万円を繰越いたしております。いずれも請負工事費の繰越でございます。下段の水道事業費では、一貫水道事業費一項営業費用におきまして4445万7000円の繰越となっております。内訳は原水及び浄水事業で1100万円の繰越をいたしており、内容は負担金の繰越でございます。また排水及び給水事業では1069万4000円を、受託工事事業では2276万3000円を繰越いたしており、いずれも請負工事費の繰越でございます。以上、報告第4号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。報告第5号について報告事項の説明を求めます。部長。上下水道環境部長。報告第5号予算繰越計算書についてご説明いたします。これは地方公営企業法第26条第3項の規定により、令和元年度納型市下水道事業会計の新設改良事業費の繰越を報告するものでございます。繰越計算書の8ページをお願いいたします。一貫資本的支出一項新設改良事業費では、管路建設費で2億3130万8079円を繰越いたしており、これは汚水環境築造工事費の繰越でございます。以上、報告第5号についてご説明いたしました。よろしくお願いいたします。
以上をもって本日の日程を全部終了いたしました。13日、14日は休日のための休会、15日午前10時の会議を再開することとし、本日は参加いたします。